皆さん、こんにちは。お岩木さん、でも有名な演歌歌手、三山ひろしの結婚した妻やその家族の正体に一同驚愕。今日は、三山ひろしさんのことについて紹介します。まずは、三山ひろしさんの経歴とプロフィールから紹介します。三山ひろしは高知県出身の日本クラウン歌手。祝い船、などの作曲家中村天翔氏の下で修行し、デビュー曲、人恋酒場。で10万枚を突破し、日本レコード協会2010年9月度のゴールドディスクに認定される魅力であるぬくもりの声と安定した歌唱力で懐かしい流行歌の数々を歌ったアルバム、歌い継ぐ。昭和の流行歌を発売、昭和歌謡の歌唱に定評がありアルバムがシリーズ化し、発売中2015年、お岩木さんを発表、15万枚を売り上げ。NKH 紅白歌合戦に初出場。以来9年連続出場、ビタミンボイスというキャッチコピーを掲げ、人に活力を与える歌声で人気を集める演歌歌手の三山ひろし。デビュー前の2004年に地元高知県で開催された NHK のど自慢に出場し、氷川きよしの白雲の白でチャンピオンに輝いた経歴の持ち主です。歌手を夢見て25歳の時に上京し、2007年に開催された日本クラウン創立45周年記念新人オーディションで準グランプリを受賞しました。音楽の道に足を踏み入れた三山ひろしは2009年に人恋酒場をリリースして演歌歌手としてデビューを果たし、デビュー曲にして10万枚を売り上げてゴールドディスクに認定されています。特技の剣玉を披露しながら歌うスタイルで知られており、2011年には日本レコード大賞、日本作曲家協会奨励賞を受賞。2012年にシングル、男の嘘が、オリコン演歌チャート1位に輝くなど、着実に演歌歌手としてのキャリアを積んで人気を集めています。三山ひろしの嫁である中村陽子は、母親が演歌歌手の松前ひろ子。父親が作曲家の中村天翔という音楽一家に生まれました。父親である中村天翔は日本の歌謡曲や演歌を手掛ける作曲家で、北島三郎の田舎へ帰れよで作曲家としてデビューしています。その後、北島三郎の仁義、鳥羽一郎の男の港、藤あや子の紫雨情など、数々のヒット作を生み出してきました。三山ひろしの嫁中村陽子は、そんな父親と演歌歌手、松前ひろ子の間に、和夫二女の次女として生まれました。三山ひろしと中村陽子が結婚したのは2012年のことです。結婚したことはしばらく公表されていませんでしたが、三山ひろしが2015年の NHK 紅白歌合戦に初出場を果たした際、結婚してすでに二人の子供がいることを公表しました。嫁の中村陽子は一般人であるため、顔写真の画像などは公開されていませんが、NHK アナウンサーである井上朝日にの美女だと言われています。なぜ結婚してから3年が経つまで公表しなかったのかについては、三山ひろしが結婚した当初はまだ自身が歌手として未熟だという思いがあったために、公表を控えていたと説明されています。念願の紅白歌合戦に出場を果たし、夢を叶えたことを機に結婚を発表しました。三山ひろしは結婚について、守るべき家族ができたことも、頑張れる大きな原動力になっていました、と語っています。そして二人の子供についても、子供たちにとって自慢の父親になれるように、男としても歌手としても頑張っていきたい、と、頼もしい父親の顔を覗かせました。嫁の中村陽子は、夫である三山ひろしのことを、何でもできちゃう頼もしいお父さんです、と評しています。直してほしいところに、弱音を吐かないこと、少しは話してほしいをあげるなど、日頃から弱音を吐かずに頼りかいのある姿を見せてくれることを明かしました。その言葉に対し三山ひろしは昔から、家では泣き言を言わないことを明かし、父親たるもの毅然としていつでも、頼れるものでないといけない、という信念を持っていることを明かしました。今の時代には珍しい強さを見せる三山ひろしですが、そんな彼に対し少しは弱みを見せてくれていいと、温かい言葉をかける中村陽子。素敵な関係を築いている夫婦ですね。ここからは三山ひろしと、嫁中村陽子の馴れ初めをお届けします。かつて、中村陽子は三山ひろしの、
現場マネージャーを務めていました。しかし出会いはそれよりも前、三山ひろしが歌手を志して上京し、作曲家中村天翔に指示を受けるようになったことが始まりです。三山ひろしさんは2019年から2022年までの間、春先にご自身が飼育しているカブトムシの譲渡会を開催していました。2019年時点で自宅では100匹を超えるカブトムシを飼育していたそうです。三々さんがカブトムシの繁殖を自宅で始めたのは2016年だったそうです。もらい受けたカブトムシから繁殖を始め、わずか3年で100匹を超えるほどまでに増えました。ご自身でもブリーダーと言ってしまうほどカブトムシの繁殖についての知識をお持ちで、趣味の一つとして楽しんでおられました。時期的にも新型コロナウイルスが流行していたため、コンサート活動などもできず、仕事がなかった時に標本作りなどに挑戦するなど、より知識を深めていったそうです。ですが、2023年5月14日にご自身のブログで、2013年の譲渡会は中止で、再開のめども立っていないということが報告されました。理由としては、それまで順調に飼育をしていましたが、2022年に新しい幼虫が生まれてこなかったそうです。原因についてははっきりしていないそうで、不明だそうです。また、三々さんの仕事も忙しくなり、飼育活動が難しくなってきたことも、譲渡会を中止する原因になっているそうです。惜しまれつつも譲渡会は終わりとなってしまいましたが、プライベートではこれからもカブトムシの飼育は続けていかれるそうです。三々さんは、カブトムシの飼育だけではなく、多くの趣味を持っていらっしゃるそうですが、そうなった原因は子供の頃の生い立ちが関係しているそうです。三々さんが10歳の頃に両親が離婚し、母が働いて家計を工面していたそうですが、三々さんも中学1年生の頃には新聞配達のバイトをして家にお金を入れていたそうです。高校時代にはすでに演歌歌手になる夢を抱いていましたが、その夢を諦め、高校卒業後はガソリンスタンドに就職し、給料の半分以上を家計に回していたそうです。そのような過去があったため、演歌歌手として成功した今、子供の頃にできなかったことを楽しんでおられるそうです。子供の頃に我慢していた分、のめり込んでしまう傾向にあるのかもしれませんね。三山ひろしさんは、これまでに年収について言及されたことはないので、正確な数字については明らかになっていませんですが、推定では2500万円ほどの年収を手にされているのではと言われています。2015年に第66回 NHK 紅白歌合戦に初出場して以来、2022年まで8回連続で出場、2023年の年末にも9回目の出場をしています。特に演歌歌手にとっては紅白歌合戦に出場経験があるかどうか、何回出場したかによって、いわゆる営業のギャラは左右されると言われています。9回も連続して紅白出場を勝ち取っている三々さん、呼ばれる営業のギャラも高額になっているでしょう。また三々さんは毎年2枚から3枚のシングルをコンスタントにリリースされています。演歌歌手にとって毎年それだけのシングルがリリースできるのは人気があるという証拠です。人に安心感と活力を与えるビタミンボイスをご自身の売りにしている三々さんですが、そのビタミンボイスは多くの方に届いているようですね。三山ひろしさんは、爽やかな声と見た目とは裏腹に、結構やんちゃな仕様の車を愛車としておられます。1991年式の白い日産 Y31 グロリアで、いわゆる車庫端仕様にしています。実は、三々さんは若かりし頃は結構なヤンキーだったそうで、愛車にはその名残が残っているのだそうです。演歌歌手になってからの風貌とのあまりのギャップに、同一人物とは思えない仕上がりになっています。そんな三々さんは大の車好きで、現在はプラモデルに夢中だそうです。ご自身の YouTube チャンネルでは、そんなプラモデルコレクションの一部をご紹介されています。基本的には愛車と同じように、クラシックな形の車がお好きなようですね。ご自身のブログでは、組み立てている最中の写真なども投稿されていますが、かなり細かいところにまで気を配って、作っておられる様子が見て取れました。演歌歌手になるまではお金に苦労されていたので、昔作りたくても買うことのできなかったプラモデルを、今たくさん買って楽しんでいるそうです。
最後までご視聴いただき、ありがとうございました。何かございましたらコメントください。よかったら高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次回でお会いしましょう。